じゃあ全力バフ乗った状態の必殺がでスキルちょっとミリオンの応援切れちゃってるから、はい、再度入れて、これ終わるよ皆さん化け物です。はい、皆さんこんにちは、マグロヘッドです。ついに来ました、アナイクス実装。いや、待ちわびましたよ、この日を。アナイクスに関してはもうビジュアルが出たタイミングからガチりますみたいなこと言ってたんですが、もうそんなこと関係なしにね、今ではアナイクスというキャラクター、そしてストーリーね、あと性能部分も全部が気に入っていますので、今回は珍しく貫突まで進めて最強アナイクスを堪能していきたいと思います。一つ一つによってデバフをかけれるようになるため、パーティー全体が強くなるし、さらに4突6突では自分自身の火力を超強化できます。もともとね、無突から万能で火力も出せるキャラクターですが、貫突によってさらにメインアタッカーとして覚醒します。でモチーフの方はさすがに無突確保なわけないですよね。はい、こちらも全力でガチャ回してきましたので、両貫突究極のアナイクスをお見せしましょう。で今回使っていくパーティーはこちら。アナイクスの全能さをお見せするためにも、全ての高難易度コンテンツこの形同じパーティーで挑みます。それで全制覇できればいよいよ真の全能ですからね。あとサポーターを強くしすぎるとアナイクスの実力が分かりづらくなっちゃうと思うので、サンデーはさすがに入れたいんですが、もう1枠は配布の記憶開拓者でちょっと試していこうかなと思います。あとね、耐久抜きとかも今回はやりません。はい、一般的な形でいきます。じゃあ早速究極アナイクスで裏庭中に攻略していきます。今回ね、接待効果、バフの恩恵は全く受けていませんので、アナイクスの素の実力が見れますね。はい、それでも裏庭12を破壊できるのか確認していきましょう。まずは、風弱点付与しつつで、これね、敵の弱点見てすでに5個あります。2突効果による付与もあるので、開幕から本質暴露できていると。まだあんまバフ乗ってないから、一旦通常で SP 回復しながらジャブ打っていくか。通常42000？やばおまけで25万出てんだけどまだ全然バフ乗ってないですよ。本気じゃないですからね。一旦まずミリオンの応援必殺で67万で、スキルが47万プラスやばい、もうすでにめっちゃ気持ちいい。さらにサンデーバフが入っていく。ちょっともうあんまいらないけど必殺も打っちゃおう。全力バフ見たい。一旦これでほぼ完全体かな。あとフォローの必殺とかも一応あるけど、バフ量16個ありますね。めちゃくちゃすぎるぞ。アナイクス自身のバフでも4突効果による攻撃力プラス 60% でしょ。それと、貫突によって必要な空悪が両方発動して、よだめプラス 50%、会心ダメプラス 140%、さらに、よだめが 1.3 倍になると。アナイクスのバフも半端ないし、これに2人のバッファーの強化も載ってますからね。会心ダメージは 480%。攻撃力も4000を超えていると。めちゃくちゃだ。これ必殺打つ必要ないからな。温存しながらスキル打っていこう。68万で倒しながら新しく出てくるね。はい、これですよ。ウェーブまたいでもスキル打ってくれるからね。じゃあ全力バフ乗った状態の必殺が130万。必殺自体はそんな強い要素ないけど、バフとかデバフが乗りすぎて軽くこんだけ伸びていると。でしかも皆さん気持ちいいのこっからですよ。対複数愛みたいにね、一気に処理できるし、単体になったら単体になったで10連発のスキルが入るから56万。56万気持ちいい。いやマジで貫突した回あるね。これがアナイクスのやばいとこ。対複数も一気に殲滅できるし、単体になったらスキルが全部入るからマジで化け物だな。はい、最高度を入れまして、ここでこれもまた必殺からのミリオンの応援も入るよ。93万ダメージでスキルちょっとミリオンの応援切れちゃってるから、はい、再度入れて、これ終わるよ皆さん化け物です。で終わった後のタイムラインもちょっと見てほしいんですが、こっからさらにアナイクス必殺打てるでしょ。
でアナ X のターン回ってくる、サンデーの最高度あるアナ X 必殺ももう一度回るということで、まだまだ火力出せます。接待なしの裏庭12を0ラウンドどころではない圧倒的余裕さ、しかも耐久枠採用してますからね。これヤバさが伝わるんじゃないでしょうか。後半もやっていきます。もうね、風弱点がないとか関係ない敵が何体どんな形で来ようと全てを破壊してくれる。まあもう1ゲーム目は通常打ってるだけでいいかな。これも29万とか出てるしねまあ SP 回復しながら味方のね必殺とか回しながらって感じかな。万物を再構築しましょう。でこのタイミング、はい、ここでアナ X 必殺を使うとカフカの追加ターンを潰せるんですよね。はい、敵を消化状態にすることでもう敵のターンが来た後であれば消化で潰せるので、このように防御的にも使えるっていうところが素晴らしい。じゃあこっから一気に行きましょう。4必殺も使おうかな。いくよ。アナ X スキル47万47万でミリオンの応援が入って、こっからさらに火力が加速しかも必殺がもう回ってるのやばすぎる。はい55万65万67万サンデでさらに行動終わるんじゃないかこれ。90万マジで隙がない。 SP 温存もできるし、もちろん一気に使って火力出せるし、敵が5体でも、3体でも1体でも全部対応できる。おまけに消化をうまく使えば敵の行動を潰せるっていうのもありますからね。もう万能どころか全知全能レベル。はい、次の標的は虚構女子。アナ X は虚構女子はそんな得意じゃないんですよね。少なくとも無凸だと知恵キャラの中で特別虚構強いキャラってわけではないので、実際どうかだな。はい、必殺とスキル交互に使ってなんとか処理していこう。このねタウェーブ来る段階が一番ちょっと微妙かもしれない。だから敵が死なずに残ってくれたおかげでこれむしろいいっすね。これで本質暴露をしてる敵が残ってるのでスキル2連打できる。これありがたいな。はい、ウェーブ来ても全体スキル83万。いけるいけるいける全然いけるぞ。ここ本質暴露してないから一旦スキルで220万いいですねいいですね。これでアナ X 行動後にミュリオンの応援入るんで一番気持ちのいい形。じゃあ必殺打ちまして250万でスキルで150万150万かないいねいいね。でもこの最終ウェーブまで来ればこっちのもんですね。ここまで来ればもう敵の本体ボスの部分を本質暴露してしまえば、ずっと火力出せるわけですから。はい、380万を出しながらの敵全体に弱点付与。あとはもうひたすらスキル連打これだけで OK です。いや虚構も完璧だね。裏庭よりさらに余裕感がある。じゃあもう一回セットいきましょう。必殺スキルで次のサンデーからの最高度で倒せるかどうかだな。連続コールできんのか。何回スキル打ってるのやばいって。もう余裕も余裕ですね。いやこれ嬉しいな。しかも弱点とかあんま本当に関係ないのでマジでどういうコンテンツになってもいけそう。じゃあ後半またフレームスティーラー君と戦わなきゃいけないのかどこまでも追っていくよ。この最初の部分は割愛していきます。じゃあフレームスティーラー戦早速もう、出てきていきなりですが390万ダメを与えて、いやこれいいですね。めっちゃ楽ちんだぞ。はい150万150万で必殺の回転の良さもね素晴らしい。毎ターン 60EP 回復が確約されてるからねアナ X は。ようやく動いてきた
これまでずっと本体動いてなかったからな。まあ、だから必殺の倍率自体はそんな優れてるわけじゃないんですけど、打てる回数とね、まあ、バフの量で、まあ、そうこう言って終わりました。はい。まあ、というわけで虚構も当然余裕。じゃあ末日の幻影も行きましょう。この末日に対してもアナイクスというキャラ自体がね、もうめちゃくちゃ相性いいです。はい。なんなら敵もこれ風弱点ないんですけど、これすら多分ゴリ押せますからね。弱点付与があるし、まあ対複数もね単体も強いですから、人生削りも優秀。ただパーティー的にちょっと今回この虫に対しては高スコア狙える感じではないです。はい。ちょっと言い訳みたいになっちゃうんだけど、まあやっぱ攻撃できるキャラ他にも欲しいっていうのと、待機枠、まあ、今回ね一貫して採用してますからね。でもそれでも多分余裕そんぐらいパワーあるはず。はい、必殺打ってで虫並べてからの全体スキル、いいですね。これで倒していく。オッケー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 。気持ちいいね。でまた必殺が回って、まあ、ちょっと虫1対1対勝利だからな、若干ここが微妙ではあるけど、まあ、確実に出てきたやつ削りましょう。でしかも、まあ、その分ね本体にスキルのバウンドが入ってくるので、これも無駄にならないのはいいっすね。ここちょっと行動制限、まあ開拓者だったら全然いい。やばい、ちょっとめっちゃ集中砲火されてる。オッケーでスキルがもう一発あるよね。これで 1% か。でも爆発でよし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 エグすぎる。でここでちょっと行動制限てか人生バリア張られる前にもう動き止めちゃおう。いやこれアナイクス必殺も輝いてるよ。 SP なくなるからここは通常攻撃か。ちょいもったいないけど、まあしょうがないな。誰狙うか微妙ですけど、まあ通常打って、はい。でサンデーで再高度かけていく。記憶開拓者の必殺も打っちゃおうかな。まあ、それで虫をあらかじめ並べてからのスキルで連打でいきましょう。よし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 。で完璧なタイミングでミリオンの応援が入っていく。このまま一気にいけるかな。際どいか結構。ほぼ必殺回したかったっすね。いいよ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 。はい、削って2発目。これでアナイクス必殺回る。いけるいけるいける。これ倒しきれたらまた撃破までいけるけど、どうだ。はい、虫1匹。いやー、でも撃破いける。やったー、ナイス記憶開拓者。はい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 。でフィニッシュかな。素晴らしいね。いや正直ね全然パーティー噛み合ってないんですよねもっと楽に倒せるから、それでこのスコアは全然悪くないんじゃない。オッケー。いややっぱ末日も強い。じゃあ最後に風霊戦やって締めましょうか。まあ、ここに関してはねぶっちゃけ無凸アナイクスでも変わんないかもしれないまあ、アナイクス自体がめちゃくちゃ相性いいですからね、風霊戦。まあ無凸と同じような感覚で見てもらいたいんですが、で今回ねちょっとサンデーの速度が遅れちゃうと、足並み揃わないのでサンデーに一旦ウェンワーク装備してますね。じゃあ行きましょう。まずスキルで、おーいいですね。はい、作用処理しながらでこの連続スキルの使用がね美しい。1回目のスキルで、まあ、最後の敵倒しつつでまた湧いてくる敵に対して2回目のスキルが発動するっていう風になるので、そこは噛み合ってるんだよね完璧に。ああいうサンデー必殺も使って EP 回復でいきましょう。もう1回スキルで、はい、左右倒しながら65万で湧いてきたところにもまたスキルが入るからの、これ待って相手何もさせてないわこのままだって撃破いけるでしょ。もはや決闘すら入らないじゃん。やば。これもでも無凸でいけんのかな。どうなんだろう。てかポポがね全く機能してないんだよねまあ全コンテンツね同じパーティーでやるっていう風に今回していますので、このポポ枠を別のサポーターとかにすればもっとね火力出るし、もっとサクサク攻略できる。まあ全然4000とかも狙えると思いますね。で浮かれちゃうけど
ちゃんと今回サンデーがまだ行動できるんで、はい、サイコロ入れていくと必殺が回る。いいよいいよ。アナイクス末日めっちゃ強いんですよね。今回フーレイだからあんまり関係ないかもしれないけど、まあ、どういう弱点の敵来てもね人生削れるし、スキルの削人量も多いからな。お、怠慢になるけど、はい、必殺。ようやく怠慢入れましたね、フーレイ君。スキルからのスキル撃破、素晴らしい。怠慢も強い。でミリオンで動いてフィニッシュかな。はい、まあ、このようになっております。145万、素晴らしい。これで全コンテンツ制覇できましたね。はい、いかがだったでしょうか。本当にね、同じパーティーで全コンテンツ破壊できました。すごくない？しかもね、特別な接待受けてるわけじゃないので、今後もどうやったらこのアナイクスを止められるんだってレベルですね。もう特殊なギミック持ち以外はマジで全部破壊できそう。ある意味で一番いいんじゃない？貫突だって全部使えるもんね。弱点関係なし、敵の数関係なしでしょ。なんかある意味最高の貫突キャラかもしれないなと感じました。あと今回の装備も簡単に振り返っていきましょうか。まず公園戦はこれ貫突なんですけども、ここは正直貫突とかやる必要はそんなないよね。まあ本体の凸の方が全然重要かな。ただモチーフね、無凸は防御ダウンが 12% なんですが、貫突までいくと倍の 24% に伸びるっていうところ、ここの防御ダウンの伸びがいいっていうところは、結構ねいいポイントだと思います。で奇跡も全部しっかり育成をしてきました。異物は今回天才4装備してましたね。解説動画でも話しましたが、アナイクスは敵に量子弱点も付与できるので、異物天才4の効果を最大まで活かせるっていうのもあるし、あと一凸効果とモチーフに防御デバフがついているおかげで、防御を重ねやすいですね。防御ダウンをより重ねることで、天才の効果もさらに伸びると。だから凸とかモチーフ持ってる方ほど天才の優先度おすすめ度っていうのは上がっていきます。でオーナメントは星々の曲上2セット。会心ダメ、攻撃でしたね。基本これ会心率がいいんですけど、今回無理やりねサブオプで会心率稼いだりとか、あとサンデーと組み合わせる関係上会心率バフがもらえるので、それ込みで調整してます。なので会心率は 80% に止めておけばサンデーバフで、しっかり 100% に持っていけると。あと一応記憶開拓者の、会心率バフもあるんですけども、基本ねサンデーと組むのがベースになってくるので、ここに調整して合わせておけばいいかなと思います。で速度も141で、サンデーがね1遅い140という結構綺麗な調整できたんじゃないでしょうか。凸に関しては全部強いですね。爆発的に強いのは貫突だけなんだけど、124も、着実に強くなるし、添付レベルのねレベルの強化っていうところもしっかりダメージアップにつながってるので、凸重ねるほどもちろん強いキャラクターです。あと1個補足として3で1凸してますね。はい、これで防御無視 16% がつくので、全部込みにすると 104% 分になります。はい、デバフと防御無視で合計 104%、ちょっとオーバーしちゃってるところあるんだけど、100% に持っていくことでそれも有効に火力を伸ばせているという要因になっておりました。はい、そんなわけで大満足だね。強さもそうだし、やっぱり万能、このアナイクスさえ今後ねいてくれれば僕はもうどこへでも行けるなという感じします。でしかももう一人ね僕の好きな推しのキャラクターであるブートヒルと、アナイクスを組み合わせることもできますからね。防御無視デバフの部分でも噛み合うし、あと弱点付与もね人生削る上でどこでも有効に働きますから、この2人を組み合わせるというのもゆくゆくちょっとやっていきたいなと思います。はい、では今回の動画は以上です。もしこの動画が参考にはならないか楽しんでくれた方いましたら、よければ、チャンネル登録高評価よろしくお願いします。今回ね貫突なんで正直あんまり参考にならないんですけど、無凸解説も真剣に、しっかり作りましたので、よかったらそちらも見てください。アナイクス本当にいいキャラクターです。特に僕はやっぱね解説動画でも話した通りハイパーキャリーがやっぱ楽しいし、アナイクスが生き生きしているのでおすすめしたいですね。はい、サンデーいればぜひやってみてください。では皆さんありがとうございました。